2部の最初にお届けするのはナティア・ビディと呼ばれる舞台の始まりを告げる伝統的な3曲の組み合わせです。最初に花を捧げて神々にご挨拶するプシュパンジャリ、続いて神様と師匠に舞台の許しを願うトダヤ・マンガラム、最後に4拍子のアラリップ、つぼみが花開くように踊りが広がっていくイメージを持ち、これから始まる舞台にふさわしい一曲です。このアラリップは4拍子の中で1拍を3つに分けるリズムで踊られます。踊り手は辰巳幸恵。軽やかで変化に富んだ動きをぜひお楽しみください。
続いては福永みゆきのジャブダムをご覧いただきます。蓮の花のように美しい瞳を持つクリシュナ神。幼少期はとてもいたずら好きで、沐浴中の女性たちの脱いだサリーを取って木にかけて隠し、美しい彼女たちの姿に見とれたり、またある時は大好物のバターミルクの壺を割って飲み干してしまったり、その後輝くばかりの美しい青年へと成長したクリシュナは農村に身を潜め、女性と戯れてばかり。それでも世界中の人々は彼をたたえ祈り続けます。ある時は我が子を思うように、またある時は恋人を思うような愛で大蛇に横たわる偉大なクリシュナ神よ、どうぞここに来て私たちを導き守ってください。
私は心の中で何度もあなたの神聖な足を崇拝します。あなたは最も慈悲深く敬遠な神です。おお、象の顔をしたガネーシャよ。あなたのお姿は縁起がよく、私はあなたのものです。ムルーリとムリガンダムで演奏される甘いネクタリンの音楽に合わせて上手に踊ります。あなたを最初に崇拝する人は祝宴のような幸福に恵まれます。踊り手はカルラ、パリパリミパラメをご覧ください。
続いては福田真紀によるアードゥン・アラガイ・パラディをご覧いただきます。チダンバラムの黄金の殿堂で踊るシバの舞を見て、パールバティ女神は彼女の友達に話しています。シバの舞の美しさを見てください。縦横無尽に舞う彼の踊りは喜びで満ちています。シバの舞を愛するパラシャクティ女神の目は彼を探し求めています。シバの舞の美しさを見たすべての神々は喜びに満ちて幸せになります。シバが踊るとき、手が動くところにシバの目も同じように向かいます。足につけた鈴の音とステップの音が伴奏のタミル音楽とともに美しいハーモニーを奏でます。シバの舞のなんと美しいことでしょう。Devi Parashakti
மகிழ தேவர் யாவரும் கண்டு தானே மனம் மகிழ தேடும் விழிவுடையால் தேவி பரசக்தி தேடும் விழிவுடையால் தேவி பரசக்தி தேவயாவரும் கண்டு தானே மனம் மகிழ தேவர் யாவரும் கண்டு தானே மனம் மகிழ ஆடும் அழகை பாரரே அம்பலவாணம் அழகை பாரரே அம்பலவாணம் ஆனந்தமாகவே அங்குமிங்கோடியாடும் அழகை கைகளில் வழியினில் கண்களிரண்டும் செல்ல கைகளில் வழியினில் கண்களிரண்டும் செல்ல கைகளில் வழியில் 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 கண்கள் இரண்டும் செல்ல கலகல வேனே கால்கள் ஜதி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  எனவே ஆடி எனவே ஆடி தமிழ் செய்தனை வாடி எனவே ஆடி தமிழ் செய்தனை வாடி எனவே ஆடித மேகனை வாடி எனவே ஆடித மேகனை பாடி தாய் தஜமுத தரிதனம் தடிங்கிணரும் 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 என ஆடும் வழங்கை பரகு தரிதஜம் தரிதஜம் தடிங்கிணரும் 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 என ஆகும் அழகை பரகு தாரிதஜம் தரிதஜம் தடிங்கிணரும் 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 என ஆகும் அழகை பரகு அம்பலவாடு ஆனந்தமாகவே அங்குமிங்கோடி ஆடும் அழகை பரப்பி அழகை次は桜井明美と
ギータンジャリダンサーズで憧れのクリシュナ様です。12世紀のサンスクリットの大詩人ジャヤ・ディーバの代表作ギータ・ゴービンダは全12編24の歌で構成された極道クリシュナと乳搾り女ラーダの愛の歌です。この膨大な詩集の中から2つの歌を取り出してバラタナティアムの演目として作られたものが現在定番曲となっています。本日は師匠チャンドラシェーカー氏の振り付けと音楽をもとに桜井明美が台本、舞台美術、衣装、小道具、そしてライブの語り手を起用して構成したオリジナル演目です。クリシュナと乳搾りの女たちの愛の戯れをラーダの親友がラーダに語っている場面です。ラーダは舞台上には登場しません。第三者による描写で一人芝居的な舞台です。クリシュナと乳搾りの女たちはイメージ的に登場させました。出演はラーダの親友を桜井明美、クリシュナを杉山愛が、乳搾りの女を中根清江、語りは私柴田素子が務めます。それでは皆様お楽しみください。まあ、ラーだったらこんなところで一人ぼっちで座っていたなんて私ずいぶん探したのよ。じゃあ私も一緒に座りましょうと。ラーダ、今日はなんだか変よ。元気ないわね。ねえ、私たちって嬉しい時も悲しい時もいつも一緒よ。一番の親友ですもの。だから聞かせて、何があったのかを。そうね、何も話したくないのね。いいわよ、誰だってそういう時はあるのだから。あら、見てごらんなさい、クリシュナ様よ。誰？ほら、すぐそこに。あんなに大勢の若い娘に囲まれて楽しそうに笑っているわ。みんな美しい娘たちばかりだわ。ヤムナ川のほとりのグリンダワンの森では、生き物すべてが春の目覚めを楽しんでいるわ。下の絡まるシアカバやマンゴーの木の枝も新鮮な香りに満ち、カッコウやインコがさえずり、色とりどりの美しい花にはミツバチやチョットが戯れ、野にはクジャクが羽を広げ、鹿は喜び飛び跳ねている。マキバの娘たちも誰はばかることなく春の季節を楽しむのよ。
見て見て、クリシュナ様ってなんて素敵なんでしょう。艶やかなお肌はまるで青黒い雲の中の稲妻のように光り輝いていて、白檀の粉で清めたお体は絵も言われぬほど美しく神々しく、それにあの黄金色のドーピーと白いジャスミンの首飾りがとってもおきれいだわ。おそばに行けばきっと白檀とジャスミンのかぐわしい香りにとろけそうになるのよね。見て見て、みんな手を取り合ってレールを止まらせ、クリシュナ様と踊り始めたわよ。クリシュナ様の耳飾りの宝石が踊る娘の手に触れるごとにキラキラ輝いて、見ているだけでも素敵だわ。それにクリシュナ様の魅力的な微笑みは乙女心を誘い込むようにぐっと引きつけるのよね。魅惑的だわ。だからどの娘も一人残らずクリシュナ様に恋してしまうんだわ。ちょっとあの娘は色っぽい眼差しでクリシュナ様を誘惑しているみたいよ。そしてあちらの娘は夢のような目でうっとりしたまま座ってしまったわ。心の奥にクリシュナ様への恋心を秘めているんだわ、あの一途な目つきは。さあ、あなたならどうなのかしら。なんて美しく気高いのでしょう、クリシュナ様は。蓮の花のような美しいお顔、悪魔を滅ぼした勇敢なお方、すべての女性の憧れ、クリシュナ様。ねえラーダ、そのクリシュナ様はすぐそこにいらっしゃるのよ。そして大勢の娘たちと楽しそうに戯れていらっしゃるわ。ねえラーダ、私たちもおそばに行きましょうよ。嫌です